来ました。はい。あ、OK です。ありがとうございます。タイムキーパーはこっちでやっていますので、はい。はい、大体26分なので、大体32分、3分ぐらいで終わる形になります。はい。呼びかけこっちからしますね。はい。チェックします。はい。まただな。沖縄大好きさん、ちょっと喋ってもらっていいですか。はい。こっちだけ来てないのか。ちょっとあっちマイク、喋ってもらっていいですか。はい。はー。あ、OK です。ありがとうございます。はい。OK です。入ってます。はい、音量チェックします。お願いします。はい。はい、オッケーです。はい。じゃあ、いきます。はい。5秒前。4、3、2、1。沖縄大好きの大好きを叫ぼう。8月31日土曜日、時刻は深夜1時を回りました。皆様こんばんは。沖縄大好きの大好きを叫ぼう第18回目がスタートいたしました。沖縄県宜野湾市喜友名にございます 79.7MHz FM 宜野湾の B スタジオから収録放送でお送りします。 MC は沖縄を愛する沖縄のラジオリスナー、沖縄大好きです。よろしくお願いします。そして久しぶりにこの方とお送りします。ミキサーはこの方です。赤井です。よろしくお願いします。はい、この番組では皆様からの大好きなものに関するメッセージを募集しています。アニメや漫画、音楽など好きなものであれば、ジャンルは一切問いません。これから大好きになるもの、大好きになりたいものでも、私やあかりんさんの応援メッセージでも OK です。メールアドレスは、797@fmgino1.com まで、懸命に沖縄大好きの大好きを叫ぼうと書いてお送りください。そして、FM ギノ1では、ラジオだけではなく、ツイキャス、YouTube、リッスンラジオ、マイチューナーラジオからでも聞くことができます。ぜひ皆様の環境に合わせて番組をお楽しみください。そして番組専用の X とハッシュタグがございます。アカウントは、@大好きラブ数字の797、フォローお待ちしております。そしてハッシュタグは、#大好き叫べとつけてコメントの参加よろしくお願いします。私も実況で参加していますよということで、久しぶりにあかりんさん登場です。よろしくお願いします。何週間ぶりですか。そうですね、結構久しぶりですね。ね、多分あの前に来てたドカムギちゃんからは僕一人だったので、もうそっか多分 3,4 週ぐらい空いてますよね多分ね。でもなんかもう喋りたいこと満載だからアシスタントいらないんじゃないかと思うんですが。いやいやいや、もうだってあかりんさんファンいるかもしれないじゃないですか、この番組には。そうですか。じゃないとね。ね、皆さん寂しがると思うので。はい。ということで、早速ですね、CM の後皆様からいただいているコメントとメッセージを紹介します。ごめんなさいね。それでは、一旦 CM です。はい。OK です。あ、皆さん本当すいません。後でコメントまた手寄っていきますね。ちょっと暑いっすね。すいません。
たかぼさん、こしさん、ちゃんおかさん、さっちーさん、ありがとうございます。10秒前ですね。はい。8、7、6、5、4、3、2、1。沖縄大好きの大好きを叫ぼう。改めまして、沖縄大好きです。そして改めて、本日のミキサーこの方です。あかりです。お願いします。お願いします。久しぶりに、ね、あかりんさんと放送をお送りしていくわけなんですが、赤いさん出てない間、アーカイブって聞かれてました、この番組の。あ、ちょびちょび。ち、聞いてました。どんな感じでしたか、正直な感想を。トカムギちゃん声めっちゃ可愛かったっす。あの、声もなんですけど、はい、あの、実際のご本人もめっちゃ可愛かったっす。そうなんです、ね。そのトカムギちゃんですね、もう日付は過ぎてるんですが、8月25日にですね、あの、上京前のライブはもう終了されてるということで、まあ、9月から一旦沖縄から離れて、東京にま、拠点を変えるということだったので、皆さん、あの、トカムギちゃんのですね、このライブの感想とかもしよろしかったらこちらの番組に、あの、送っていただけたらと思います。そしてですね、あの、8月24日の放送でちょっと読み切れなかったメールがあったので、まずそちらからご紹介したいと思います。で、今、コメントに来て、タカボさんから行きます。ラブ、沖縄さん、こんばんは。ラジオネーム、タカボです。多分知ってると思うけど、ベニーモソフトクリームが大好きです。それも、ブルーシールアイスのね、うべでもなく、あべでもなく、べにいもなのよね。ありがとうございます。あべ、いやいや、うべとあべ、いや、人の名前、あべの方は。ということで、その高坊さんも、皆さんもコメント来てますね。ありがとうございます。ちょっとツイキャス、あの、収録開始前に切れちゃったので、ちょっと下から読んでいきましょう。高坊さんと、ちゃんおかさん、むさしさん、で、改めて、こしさん、そして、さっちーさんもありがとうございます。はい。高坊さん、お芋系のスイーツは大好きですね。タームでも、紅芋でもいいの、あ、どっちでもいいんだ。芋なら何でもいいですね。サッチーさん、この後収録あるけど、今、那覇にいるのよね。あの、気をつけて向かってくださいね。さっきまでちょっと、FM ギノア向かうときにちょっと雨降ってたんですけど、今だいぶ落ち着いてきてるので、あの、行くときは、あの、安全運転でお迎えくださいということで、で、今日はコメント、まあ、ツイキャス来てないんですが、名古屋ダンサーズさんも、ご紹介したいと思います。こちらも読み切れなかったメールですね。沖縄大好きさんこんばんは。ラジオネーム、名古屋のダンサーズでございます。大好きなこと、やっぱりラジオかな。他局で申し訳ございませんが、8月10日に開局した名古屋でコミュニティ FM 局、ハート FM へ、今朝行ってきました。ここでスタジオ観覧した後に、ハート FM が運営しているカフェ、ハートカフェでモーニングしてきました。あ、いいですね。あちらカフェあるんですね、今ね。ラジオも聞けて見れて、美味しいコーヒーとベーグルをいただき、やっぱりラジオはいいな、好きだなと改めて思いましたよ。皆様はラジオの公開放送など観覧したことございますかということで、あの、ダンサーズさんとですね、あの、ミスニコミスキーさん、お二人とですね、あの、ハート FM さんの方と写真も届いてまして、カフェもですね、あの、外装、もう外観から見てすごくおしゃれな感じで、多分この輪っかもで、このお店の、このカフェのですね、ロゴもですね、またちょっとドーナツ型でですね、あのカフェをイメージしているよということで、まあベーグルか、ベーグル型をですね、デザインされているということなんですけど、昨年開局したハート FM さんはもともとインターネットラジオからスタートしてたんですが、8月10日からですね、コミュニティ FM 局、そして、新たに開局しました、開局しまして、ということで、あの、ダンサーさんたちはそちらの方もですね、行かれたということなんですけど、あかりんさん、あの、ラジオの観覧とか行ったことありますか？あの、公開生放送とかも含めて。ああ、なんか、偶然、ショッピングセンターで遭遇することはありましたけど、うん、はい、自分から行くっていうことはなかったかもしれないですね。自分も多分公開放送も、通りがかりで行った時かなっていうことがあって、その時あの、清塚の三栄で、あの、FM 沖縄さんのハッピーアイランド、あの時、まだ滝ひろみさんと菊池のり子さんの時のハッピーアイランドだったので、でもその時も結構すごい人が多くて、もう、
後ろからはなんとか見えたんですけど、前の方は結構いっぱいで、っていうぐらいですね、もう、いろんなリスナーさんが来られてまして、まだ僕が沖縄大好きとしてメール出し始める前でしたかね、高校生の時に一度だけその様子拝見したことがあります。さて、あともう一つですね、こちらご紹介しましょう。実は DM が来てまして、ラジオネーム、自由に気まま配信、アットマーク、ワッチーさん、ワッチーさんが来てますね、ありがとうございます。沖縄大好きさん、皆さんこんばんは。そして、あかりんさん、はじめましてって来てますね。ここ最近、FM ギノワの番組を楽しんでばかりいる今日この頃、ありがとうございます。これからもどんどん楽しんでください。今回の大好きを叫べは、もちろん FM ギノワなのですが、もちろん、あ、ごめんなさいね。FM ギノワなのですが、その中でも、毎週木曜、21時から2時間絶賛放送中のヒーフーミーズバーですね。ということで、なんと、今月、まあ、9月ですね、こちらね、9月は沖縄のスーパースターでもある津波真一さんがゲスト出演ということで、今からでももう楽しみです。それに限らず毎週ヒーフミズバ楽しみにしていますということで、ありがとうございます。そうなんですよ。もうヒーフミさん、ヒーフミズバでもすでにもお話ししてたんですが、なんと、チームスポットジャンブルの、そして、ま、FM 沖縄では、番組もやられていました。津波真一さん、しんちゃんこと津波真一さんが来られるそうです、皆さん。8月31日にこの番組放送してるので、もうすぐかな。ヒーフーミーさんが、多分、ヒーフーミーズバーの X で告知すると思うので、ぜひ皆さん、しんちゃんさんへの、応援メッセージとかもぜひお送りください。そして、高穂さん、これ多分、あかりんさんに対してですね、そうしたらここでも、あかりカフェを作りましょうかって来てますけど、作りますか、あかりんさん。お茶しか出せないですけどいいですか？お茶しか出せないそうです。高穂さん、OK だったらぜひ、ということで。その他にも、昔、くもじの公開生放送に朝5時に行きました。朝5時？朝、そんな早く行ったんですか？びっくり。そして高穂さん、TBS ラジオ生放送沖縄でやるということで、そうだったんですね。来てたんだ。何の番組だったんだろう。あ、さっきの多分、あかりんさんのあかりカフェの下りですね。高穂さん、OK ですよ、ということで、返事いただきました。ありがとうございます。さあ、メッセージとコメント、またですね、随時紹介していきたいと思います。今回はですね、ちょっと特集したいものがございますので、まずこちらをですね、ご紹介したいと思います。今回特集するのはこちら。アニメローサマーライブです。はい。それでは皆さん、こちらをご紹介していきますよ。ということで、今、ラジオ機の皆様、聞こえますでしょうか？今、BGM にですね、昨年のアニメローサマーライブ2023アクセルのテーマソング、ハートビートアクセラレーターをご紹介しております。はい。実はですね、僕、まあ、この番組が放送してる頃はですね、沖縄に今いません。東京、埼玉へ、行っております。というのもですね、実は、8月の30日の金曜日から9月1日の日曜日までですね、3日間、埼玉スーパーアリーナで開催されます、アニメロサマーライブ2024のスターゲイザーに、今、現地でライブを楽しんでいる頃でございます。はい。まず、アニメロサマーライブってなんじゃっていうことで、知らない方に向けて、まずご紹介したいと思います。アニメローサマーライブは、略してアニサマ、2005年から毎年夏に開催される世界最大のアニソンライブイベントでございます。そしてなんと、今年で19回目を迎えるということで、来年で20回目を迎えるということなんですが、今回アニサマ2024のテーマ、改めてですね、スターゲイザーでお送りしていきます。そして今回この出演アーティストさんですね、ちょっと一部ご紹介したいと思いますが、もう皆さんご存知の方もいらっしゃるアーティストさんもいっぱいいらっしゃいますよ。まずはですね、テレビアニメワンピースのウィーアーなどを主題歌を歌われている北谷博さん、テレビアニメ推しの子に出てきます B 小町、声優の楠木智さん、電波組ミンクさん、そしてキスマイフット2としても活動している宮田俊也さん、そして、ドラゴンボール GT でも同じ、フィード・オブ・ビューさん。それからですね、グランドデオさん。そして、僕の好きなラブライブからですね、ハスノソラ女学院スクールアイドルクラブ、
平野綾さん、早見沙織さん、そしてアジアに咲く花と書いて朝香さん、声優の内田雄馬さんと、そしてそのお姉さんの内田真彩さん、そして南條佳乃さんとですね、もう豪華ゲストです。まあ、豪華出演者、こちらまあ一部のご紹介なんですが、もうその他にもたくさんの方が出られるということで、今回紹介しております。昨年はですね、アニサマ2023のアクセルですね、僕とこの間ゲストに来ていた弟とですね、行かせていただいたんですが、もう去年でもすごくやばかったです。もう本当に言葉にどう表現したらいいかっていうぐらい、すごいもう最高のライブでしたね。その時の出演者ですね、アニソンシンガーの大石正義さんとか、ポケットモンスターのサトシ、そして今放送されているブンブンジャーの、ブンドリュ・ブンデラス役の松本里香さん、それからですね、もうシークレットゲストに TM ネットワークさんも来られて、もう会場は熱気で詰まれてましたね。もう本当に生で見るライブはもう最高でした。もう言葉にどう表現するかって言ったら、もう皆さん熱がすごいです。とにかくもうパワーが溢れてて、それを生で見れるって考えたら、今回本当に昨年もすごかったんですけど、今年はアニサマ2024ですね、今年も弟と今行ってるわけなんですが、チケットなんと昨年は2日間のみだったんですけど、今年はなんと3日間チケット全通することになりまして、チケットゲットしまして、今頃ですね、もうもうアニサマを炎上しているところでございますっていうことなんですけど、あかりんさん、アニソンのライブとか見たことありますか？あ、ないかも。ないです。でも、なんかあった気がするな。なんか、サトシの声優さんを見に、小学生の頃、友達のお母さんにね、どっか連れてってもらった記憶はあります。はい。私の友人がすごいアニメ好きで、なんか私の小学校時代のアニメは、大体その子から教えてもらったんですけど、漫画とか。はい。ね。そういう体験はありますね。すごい。いいな。そう。まあ、今年、松本里香さん、ラジオ沖縄さんの公開生放送の時も、イオン串川店の方に足を運ばれて、そこでライブを見られたということで、この前、武蔵さんからそのメッセージも届いてたんですよ。もう実際にサインとかもしてもらったみたいなんですけど、握手とかもしてもらったのかなんかすごかったみたいで、相当。もうそれがいけなかったのがちょっと悔しかったですね、今回。なんですけど、ちょっとリスナーさんから聞いたら、12月にもまた沖縄に来る予定だそうです。まだちょっと詳細わからないので、これまた、わかり次第ですね。松本里香さんの X で情報が出次第、こちらでもちょっと告知したいなと思います。さて、そうだ、アニ様、僕がちょっと思い出を一つちょっと紹介するんですが、初めてアニメロサマーライブに参加したのが、もう、今からもう6年前ですね、2018年のアニメロサマーライブ、OK っていうですね、ライブに今回、その時は初めて参加させていただいたんですけども、ちょうど、あの頃ちょうど旧盆とかぶってたのもあったので、1日だけ、参加して、翌日はもう沖縄に帰ってきたんですけど、でも1日目からもすごくて、もう僕の知ってる声優さん、アニソンシンガーさんもいっぱい来られてたので、もうこれを生で見えた時に一番感動したんですけど、もうそうですね、その時出演してたアーティストさんですね、1日目の方を一部ご紹介すると、声優の内田彩さんと三森すず子さん、まあラブライブのミューズの、南小鳥役、そして園田海役の二人でも有名ですが、その他にもですね、内田彩さんが担当している群馬ちゃんってこの群馬県のこのマスコットキャラクターがいまして、群馬ちゃんも初めて見ました、その時に。内田彩さんもみんなからウッチーって呼ばれてるんですけど、ウッチーに手を引かれながらステージにぴょこぴょこ歩く群馬ちゃんがめっちゃ可愛かったっすね、もう。で、その主題歌は確か So Happy っていう楽曲でしたね。すごくとても明るい楽曲になってて、ぜひ皆さんにもお勧めしたいですね。で、その他に、あとは僕が好きな黒子のバスケでも声優としても、そして主題歌も担当していたオルドコデックスさん。で、その時ボーカル務めていたのが声優の鈴木達久さんなんですけど、まあ、みんながタッツンって呼ばれてて、タッツンも黒子のバスケに実は出演されてまして、そうですね、もう、
オールドコデックスさんはもうライブの鳥だったんですけど、最後に、もうやばかったです。もう、何がすごいかって、この、熱気も、その熱意もすごいんですけど、一回だけそのある曲、楽曲で、ステージを一旦暗転させて、暗くして、そしてなんと、アリーナ席にお客さんのいるこの通路まで来て、一緒になんか歌いながらハイタッチもしてる様子もありました。で、その様子が確か兄様のブルーレイにも実は収録されていたので、1日目のだけ持っているので、ちょっとまた収録の後にですね、自宅に戻ってからちょっと再度チェックしてみたいと思います。で、何より一番嬉しかったのは、僕アニメももちろん好きなんですけど、その中で好きなラブライブサンシャインっていうですね、このシリーズ2作目のこの作品があるんですけど、ラジオでも多分何度か話しさせていただいたのは、アクアにはすごいもう本当に支えられたので、僕自身が。それで、2018年に、アクアが、なんと2回目のアニサマ出演が決定したということもあって、チケットなんとかゲットしまして、弟と参加したんですけど、もう初めてアクアの楽曲を生で見て、最初に流れた楽曲が、第2シーズンのオープニングテーマの未来の僕らを知ってるよっていう楽曲なんですけど、あれが流れた瞬間に泣きました。僕も本当にびっくりしても。まさか生で見れると本当に思ってなかったので、初めて9人のこのステージを見たときはもうテンション爆上がりでめちゃくちゃ叫んでました。っていうぐらいですね、本当に嬉しくて、すごいもう熱中して見てました。で、その他にもですね、いろんな豪華出演者の方もいたんですけど、あとは、どの方がいたか、そうだ、シークレットゲストに確か、アニソンシンガーの青井エイリさんも来られて、青井エイリさんの時も皆さんすごい、もう、感性がすごくて、ライブ初めて見た時はもう僕も感動して、特に弟がすごい青井エイリさん好きで、それでも初めて見た時はもうめちゃくちゃもう弟も一緒に叫んでましたね。もう本当に楽しかったです。もうそれぐらいですね、この毎年夏に行われているアニメロサマーライブなんですが、今年はスターゲイザーということで、いろんな豪華出演者の皆さんがまた来られるんですが、そうですね、もう多分今頃どうしていいかな、もう多分初日から多分テンション上げて、そして2日目、そして、まあ、日付変わって9月1日ですので、3日目も、結構楽しんでいる頃だと思いますっていうぐらいですね。すごい、もうちょっと、もう語彙力がないぐらいですね。もう、兄様ですね。もう最高のライブの、まあ、イベントとなってますね。で、兄様のもう一つの魅力はですね、その埼玉スーパーアリーナの前にある欅広場っていうところがあるんですけど、まあ、その欅広場で、実はこのステージとかも、物販とかもあるんですけど、まあ、そのステージっていうのが、兄様のそのライブ映像が、その、カラオケの有名なダムさんがあるんですけど、そのダムさんのこの、機器を使ってですね、なんと、その、いわゆるその、カラオケコンテストみたいなのも確かあったんですね。で、その時にも、アニメ様のライブ映像が流れて、そこで、その、出場者の方が、歌声披露するっていうイベントもありまして、あれもすごく楽しかったですし、そう、沖縄でアニメのそのイベントとか、まあ、その、サブカーのイベント僕も参加したことあるんですけど、本場のそのアニメの、そのライブ、いわゆるそのファンの人たちのその日記とか感性見たときは、最初はびっくりしたんですけど、圧倒されて、でもすごかったですね、もう、なんか、一丸になってて、この、チーム一丸になってるって感じがしてて、でもすごい楽しかったです、っていうところなんですけど、他にもちょっといっぱい紹介したいんですけども、本当に紹介しきれないぐらい、たくさんありまして、で、もう一つの魅力、こちらまで行きましょうか。兄様のもう一つの魅力はテーマソングなんですね。先ほど言ったそのスターゲイザーとか、兄様の OK の楽曲とかもいっぱいあるんですけど、兄様は毎年ですね、そのテーマに合わせた、テーマ楽曲が実は流れてるんですね。先ほど流れたハートビートアクセラレーターや、なんてカラフルな世界、そして今流れているプレイングザワールドなどもですね、本当に、もう、本当に、なんだろう、かっこいい。もう、昨年のその、アクセルの時もすごかったんですけど、今年のスターゲイザーもですね、またちょっと楽しみなので、はい。これはまたですね、そうですね、
兄様の後にまた沖縄に戻ってきた時の、まあ、収録でもちょっとお話ししたいなと思います。そして、さて、時間も迫ってきてますので、一旦エンディングに移りましょう。本日のエンディングナンバーはこちらでいきます。兄様2018、OK のテーマソング、スタンバイミュージックでございます。あ、次です。はい、こちらでございます。さて、このスタンバイミュージックもですね、カラオケに配信されてて、よく、家族でカラオケ行くときは弟と一緒に歌うんですけど、そう、この楽曲ですね、もう、いろんな声優さんたちがそのレコーディングしている様子がミュージックビデオになってまして、その中で出演された方はですね、声優の結城葵さんとか、先ほど出てきました内田真彩さんとかもですね、いろんな方が出られてるんですけど、もうこの初っ端から入るこの最初から入るイントロがもう好きですね、僕はもう。サビパートもですね、ぜひおすすめしたいところです。この楽曲ですね、このスタンドバイミュージックっていうこの歌詞も楽曲のこの最後に入ってくる OK っていう歌詞もまたいいんですよね。もう、そうですね、どう言ったらいいんだろう、なんか、すごくなんか元気になれるって言った方がいいですかね、もう。それぞれその音楽、色や形とかもいろんなその歌詞が出てくるんですけど、もうそれも含めて OK って言ってるような感じがして、すごくいいなと思ってます。ちょっとごめんなさい。うまく言えないんですけど、でも本当それぐらいですね、この楽曲、本当にもう魅力的な楽曲となっております。さて、もうお時間になりましたので、ここでエンディングです。この後はですね、FM ギノミュージックセレクションと午前3時から山内30分の放送もございますよ。この後も 79.7MHz FM ギノの番組をお楽しみください。お相手は私、沖縄大好きと、ゆきさんのあかりでした。ありがとうございました。それでは皆様、おやすみなさい。お疲れ様です。お疲れ様です。あ、高子さんごめんなさいね。ちょっと拾えなくて。あ、はいはい。TBS のラジオ生放送の下りですね。今の木島博さんの前のパーソナリティで、江本克興さんの番組、江野さんのおはようさん。あ、なるほど。午前、朝の5時から5時半までは関東のみの放送で、そして朝の5時半から6時半は全国ネット当時ということで、その早い時間にやってたんですね。それを見に行かれてたんですね、高穂さん。ということで、コシさんもありがとうございます。高穂さんもありがとうございます。はい、ということで、9月のちょっと収録に関してはまた X でちょっと告知しますので、しばらくお待ちください。改めて、あ、武蔵さんも、沖縄大好きさん、ミキさん、中林さん、ラジオ収録、生配信お疲れ様でした。ありがとうございます。改めて、武蔵さんと、小石さんと、高穂さんと、サッチーさんと、ちゃんおかさんですね。ありがとうございました。それでは、ツイキャス配信もここで終了したいと思います。ありがとうございました。それでは、